私は王子のために。せいぜい抵抗してくださいね。闇の軍勢の長の力見せてくれる。死んでもらう。うおー、貴様。攻撃を仕掛けます。今楽にしてやるぜ。また強くなっちまったな。ラングリッサーの輝きが増している。
撃を仕掛けます。邪魔はさせないわ。力がみなぎってきたわ。我々の邪魔をする者には間に合ったようですね。そうだね。ランス隊も参戦するよ。ええ、行きましょう。こいつでとどめろ。僕も行きます。今は戦うんだ。これ以上はやらせない。まだまだ。負けるわけにはいかん。ここだ。
たえランス様がいなくてもランス隊の名に恥じぬよう戦います。戦います。負けるわけにはいかない。